はい、おはようございます。さあ始まりました、ゆうちゃろ、違う、ゆうちゃろじゃないよね、せりちゃろ第3話ということで、街ブラ風にねオープニング撮ろうみたいな話をしてたんですけど、まさかのチャロ集合時間にコツということで、先に僕一人でオープニング撮ってます。はい、ひどくないですかこの番組ね。一応ね、あの液晶がないやつかノンアルタイプで、こうだから液晶に注目せずにですね、2人でわちゃわちゃマニアックな話でもしながら、パチンコちょっと楽しもうよっていう企画なんですよ。それをね、第1話第2話と朝1から、神に挑むという、企画無視の行動をしておりますけども、今回は集合時間に来ないというまさかのまさかの、あの企画無視どころの話じゃないんでね。おはようございます。そんなあげませんよ。立てないですか。はい、立てないですか。はい、あげませんよ。いたよ。一緒ですよね。なんか俺の存在を無視してる。どういう別現場っすか。別現場のせい、別の別の別に、もうあの先にオープニングしちゃおうっつって。いやだって、そうでしょ。チェリーチャロって番組でしょ。チェリーだけでやったんすか。じゃあチェリーでいいじゃないですか。だったら、いいの撮れたわ。バッチリ。はい、社長出勤した方が到着されまして。そうそう、ちょっと待って俺時間通り来たって。いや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 、もうあれよ、集合時間9時10分やったよ。あれおかしいな、なんでだろう、時計がずれてるかな。絶対ずれてないしな。あれもうさっき到着しましたみたいになってるやん。もうバレてるやん。それですいません、ちょっと土下座でも何でもしますけど。いや絶対思ってない、思ってない。もう出た出た出た、あのパフォーマンス土下座出たよ。本当にもうダメダメダメ、もう土下座もさせへんから。そう、はい、じゃあとりあえずあの、はい、チェリチャロ、はい、第3話ということで、まだ置いてるでしょ凱旋。あ、残念ながらあの兵庫県は凱旋ないのよ。あ、ないんだ。終わった。そうだから今日はちょっと一安心よ。また俺が決めれるんだ。そう、そういうことやね。いやでも正直凱旋がないんだったら俺で合わせますよ。こう教えてもらいたいなと思って、俺が知らないやつを。そう、それなんか前回もなんか聞いた気がするで。あ、ちなみにこれ A プラは A プラ、リアルボーナス搭載は A タイプですよね。ねえ、まあ、いいんじゃない、リアルボーナスついてりゃいいんじゃないかな。 A タイプですよねそれは。疑似棒は多分 NG やけど、リアルボーナス搭載されてればそれは A タイプという分類になりますよね。いいんじゃないかな、うん、そうですよね、うん、幅は持たしとこう、うん、A タイプですね、わかりました。僕選んでいいですよ。いいっすよ、うん、僕選んでいいっすよ、ね、任せるよ。僕、いいっすよね。うん、任せる。いい、さあみんな見てよ、今日は離れてないから。ありがとうございます。すいません、凱旋って置いてます。あ、凱旋置いてない。凱旋置いてなかった。やめろ、凱旋ないんだ。あいつマジで行かれてるぞ。え、何行くんほんまに。ちょっとこれ俺やったことないからさ、気になるんだよね。それ絶対詳しいでしょ。詳しくはないけど。え、でもほんまに行くの、ヒグラス。あれでもいいよ、クランキーとかでもいいよ。どっちでもいい、任せよ。わあ、どうしよう、どっち見たいですか、クランキーとヒグラシ。任せました、ディレクター。ヒグラシっすか。いいですか、行くか。初めてです。ちなみにはい、通常時、はい、中押し。え、俺もう失敗した。
あ、そう中押し、あの白、うん、下段か枠下ぐらい。下段か枠下なんだ。はいはい、あ、こんな感じで、うん、そう、はいはいはい、そこをまず狙うのと、はい、で、これは、あ、そう、その時はリプレオは、うん、一枚役やから右リールにオレンジ狙う、うん、あ、そうなの、うん、そう、で、リプレイが上段転ばったらもうリプレイ、うん、で、それリプレイ外れた当たり、へぇ、こうか、で、それは、ベル、うん、ベルで、中押ししてるときは中段にスイカ止まったらもう中段、うん、あのスイカ確定、確定、うん、これはそれはもう適当、適当、うん、だから結構その、うん、白狙うのが、うん、枠下とかになるから、うん、それちょっとめんどくさいなってなったら青7狙ってもいいと思う。青7、うん、こっちの方簡単、そっちも結局一緒、要は中段にオレンジ止まるか、うん、スイカ止まるか、だから、うん、白より青の方が楽やと思う。目押しが、目押しが、あ、そう、こうなったらで、それ止まったら、うん、このオレンジを、うんうん、枠上とか上段ぐらいになる、うん、だから白7を枠下か枠枠下、うん、こんな感じで、あ、そう、うん、で、この手スケート取った時は、うんうん、左リール、うん、あの枠上とか上段ぐらいに白7狙う、白7を狙う、こうか、あ、聞いて、え、これ、リーツ目かもしくはこっちの目押しが早いかもしれん、うん、で、この停止系取った時は、うん、白、オレンジ、スイカっていう一枚役やで、白、オレンジ、スイカ、うん、はいはい、はい、で、それで一枚役なんやけど、うん、基本多分これは、うん、多分リーツ目になるんじゃないかな、あ、本当。もう当たった1000で、あ、多分最有利になってる、 ついてるついてると思う、うん、多分それだからリーツメリプレイじゃないかな、お、当たってる多分。で、ボナ判別は枠下に白の方がいいかもしれない、うん、で、その時右リール、うん、中、あ、まあ、下段ぐらいに白の穴でやっといた枠下とか、うん、で、このテンパイ系取って左リールに、うん、白7上段か枠上ぐらいに、はい、うん、で、これで取れんかったやん、うん、この時点でもうリーチ目になるから、で、うん、この手スケ取った時が何頭のボーナスとかあるんやけど俺そこまで詳しくないのよ、うん、あ、本当、うん、いや、今余計なの狙っちゃったから今メダルがなくなっちゃったまあまあ当たってるの当たってるから追加したらいい、返してもらえないかないやいやいや、あ、お、当たってんのかなみたいになるだけやから、どうせコインないから一緒、勝って勝って、今の3枚で狙ってればよかったなまあ、赤をまず狙えてないんだから、俺の目押しがダメってこと、うん、そうやね、これちなみにめっちゃ偉いボーナスだよね、おー、すごくない、1000円できてあ、紹介、あの右リール、うん、上段に青、ビタ1回やればいいの、ちゃんとできますから見せてください、こうでしょこうじゃない、うん、こうじゃない、ビタッと止まるから、こうでしょ、うん、で、あの青上段ビタな、あ、青か青か、早く言ってよ、黒じゃない、青、ね、ごめん、ちゃんとやる、ちゃんと、なんで黒になるのなんですげえ危ねえんやけど、大丈夫かこれ難しいね、もう早い、2コマ早い、それ2コマ早い、あ、ついてます、こっちこっち、あ、できた、それな、ちゃんとやればできんだよ、俺はちょっと青やってうまっよく横からできるね、うまっ、これよくできるね、すごいね、はい、で、これで、うん、はい、なんとか消化と、で、あの AR で1回入るのはもう確定してるから、うん、はい、ほう、これまだ中押し、そこはこのパーセンテージを、うん、回避のパーセンテージを貯める特化ゾーンみたいなんやけど、はいはいはい、これはあの通常時と一緒の仕方で大丈夫、なるほど、うん、
そう。で、ここ止まるやん、ここ止まるやん、うん、で、白の7狙うと、これで1枚取れる。あー、はいはいはい。下段にオレンジとなったら、うん、今度はバー狙う。バー狙うと、うん、おあ、聞いて、うん、この手付け取ったやん、はいはいはい、今この手付け取ると、今度はバー狙うと、あ、聞いてる。これあの多分聞いてる。確定チェリーっていうやつ多分。確定チェリー引いた。確定。いやもう確定チェリーが何かわからん。なんか多分偉いやつだよこれ。初めて引いたもん俺。本当に。うん。うわ。でこれ、うん、外れたや。うん、で同じボーナス。ほら赤。おお。あ、ちなみにあの揃うのがこうとこうしかないから、うん、この2ラインしかない。そうそう、ね、はいはい、だから左リールに下段にこれ狙って止めたら絶対赤揃わへんから。なるほど、うん、これはこれあの2択勘で勝負、どっちでもいい。でこれ2択外したらこのかけら紬っていう特化ゾーン終わる。終わっちゃうのか。終わる終わる。あ、終わって全然いいよ。それで終わり。終わる。で、今度それになったら、うん、あのナビ通りに消化して、とりあえず。難しいね、これ。難しいね。え、難しい。そう、あの難しいね、最初だけな、うん。もう一回だからやると慣れるから。うん、あ、で、これ本来、うん、こうなったら、うん、右狙うとビタせなあかんし、左押せは 75% なんやけど、今こうやって左のナビ出てるんや、こうやって、はいはいはい、普段これ出てこんないけど、うん、これ出てるときは左から押したら 100% ARD 入るから、うん、あ、じゃあ左押したり、左側押したり OK、 まあ適当でいいです、左は。で、これで50ゲームの、あの ARD もらえる。おお、難しいね今のパチスロそう、そう、で、こうなるやん。で、ほら、うん、さっきここになんかもダイヤみたいなのあったやん。レベル2ってあった。あったやろ、うん、あれがないやん。ない。これやると、うん、左から押したら 75% で入るし、うんうん、右から押したらビタせなあかんという。じゃあもちろん左でしょ。 75% 行きましょうよ。 75% で行くの、うん、あ、アシストで行くの。え、だってビタ失敗できますか僕は絶対アシストで行きますよ。嘘ですよ。え、じゃあもしかしてこっち行くんすか。いや、そりゃこっち行くよ。マジっすか、ま、そりゃ動画的にはこっち行かんと思んないよね。マジっすか。うわぁ、そんなリスクを取っちゃうの。まあ、最悪。で、ボーナス、ボーナス、このタイミングでボーナス。あの一番役で当たってた。危なミスったんかと思った。でもどうなんやろ、うん、ビタ成功してたらちゃんと止まるのかどうかちょっと定かではない。でも多分普通のベルリプレイやと思う。ああ、でもーボーナスいいですね。あ、これあの、うん、レギュラー、これレギュラー、うん、富武ボーナス。いや、危な。ちょっと怖がって、怖くなってくんねん。だからこうやって一回ミスるとマジで疑心暗鬼に陥るから。終わってもうた。うん、一回だから止めて、うん、止まってな。止まって、パンパンはあかんよ。パンパンはあかんから。あ、でこうなったら上段か中段に白、うん、さすがにこの目のシャーでいきますよ。さすがにいくらなんぼでも、いくら私でもできますよ。うん、で白が中段とまた成功で、これで終わっちゃったよ。でもこれ終わるの、うん、でチャンスの周期なんやけど、うん、本来やったら400ゲームなんやけど200ゲームに短縮できるっていうやつ、はいはい、あ、めちゃくちゃでかいね。そう、なるほどなるほど、あんま分かってないけど、なるほどなるほど。おー、
こうやってだからめっちゃ見られるとすげえやりづれんやけど。あもう最悪ほらもうやったやった。もう一回こう落ちると俺もあかんから、うん、マジで意外とメンタル弱い。弱いよ意外と。もうこうなると、うん、前もそうやったんやけど、うん、この時だけビタができんくなってくんでてビッグ中大丈夫やのに。そうなんだ。そうで、うん、まあちょうどいいわ。ミスると30ゲームになるから、うん、20ゲーム損すんのよ。あ結構でかいね。そう20ゲームもでも投資成果2000円でしょ。俺も2000円なんすよ。で今250枚くらい出て今そっちも出てるじゃないですか、うん、もういいんじゃないですか。まあある程度見せれたじゃないですか必要な絵も。ああじゃあエンディングいきますか。多分30分くらいになりますよね尺的に。参りますか飲み行きます。とりあえずだから普通に打てるようになったら何でも OK だと思う。そうだよね俺まだ全然分かってないもん。確かに。おーおーボーナスだ。うん、まあ、何が当たったかそう言うの忘れてた。ボーナス取られた時にプッシュボタンを押したら、うん、ここで当選経験分かる、うん、あそうなんだ、うん、一応1万円役1回引いてる、うん、はい、レギュラーでここでプッシュを押して、うんうん、この今白は、単独、うん、あ単独ボーナス。おーはい、なのでこれスイカ、はいはいはい、で右リールはこぼしないから、うん、左リールだけスイカ狙って、うん、適当でいい、うん、ならスイカ取れるから、うんうんうん、でこれ 60% になった回避ナビが、うんうん、おすごい、ね、スイカでボーナス、スイカでボーナった、スイカで、おう、またバーレギュラー多いね。この背景とかなんかあんのかな。なんかいろいろツタあんのよ、うんうんうん、はい 70%。おい 70% あったやん勘弁してくれ。よし、この自力感が大事。今 70% って回避ナビ出てきてくれんかったん。おいふざけんなってマジで。うわもう最悪これ終わり。あもったいないねじゃあ。でこれで白になって200ゲームにする、うん、こうもう30ゲームっていうのがチブや。本当は50だ。本当は50だ。本当は50。これ知らないとマジで打てないね。よかったよかった。そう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 今日教えてもらって。なら今度打ってな。いや多分無理だと思う。自信がないです一人じゃ。わー暑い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 めっちゃ暑い。あのスタパネ消えてる消えてる。スイカー 52% それはわかる。あーこれも大体大丈夫、うん、大丈夫、うん。でこれで、うん、あの外れるやつでこのオレンジ揃って当たりが来て、うん、でスイカで今の当たってる。調子いいな。あでこれで、うん、ミクガロスでこれズドンで止まるやん、うん、これで、
レギュラーレギュラー一角悲しい。はい、うん、レギュラーはボーナス後確定するわけじゃないから、うん、あそれチャンスゾーン、これチャンスゾーン、あれ 50% だったら出なかったよ、うん、だからこれを回避しなくちゃいけないと思う、うん、そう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 、え、どっちだと思う、俺、うん、俺右、右ほらで、あの白狙うやつ、これ白狙うと、え、これでもう終わりなんだ、終わり、マジで、うん、それでまだ200ゲームやから辛い辛いぞ。さあ、で、これバードロイしたら、うん、おお、どう見ても行くでしょ、聞いて、うん、聞く、で、この斜め揃いがめちゃくちゃ設定数がでかいの、この台、へぇ、うん、基本あの中段なんやけど、うん、この斜め揃いする方のは、うん、どれぐらいだか、700何分の1から100、うん、40分の1ぐらいまで、はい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 、あれ斜め揃いじゃないのこれ斜めではなかったね、斜め揃いせんかったけど、これは平行になるのかな、残念ながら設定差ないやつ、133分の1引いたっていうだけやった、なるほど、ただあの ARD は確定するから、うん、いやもうでもすげえ嫌なの、いやさっきはねたまたまっすよ、俺なんか分かったわ、俺なんか今まで歴代の彼女とかに一緒にパチンコ行ってさ、おメラウこれめっちゃすげえからって俺説明しててさ、女の子がへえみたいな俺初めて分かった気がする、何言われても分かんないもん、なるほどね、うん、その気持ちが分かった、次どっち行くんすか、え どっち行くんすか、いやもうそんなもん右に決まっとる、兄さんビタルっすか、いやいやできて当たり前やから、できて当たり前、当たり前ではないですよ、あなたが上手すぎるんですよ、いや俺下手やからマジで、まあ今日成功率 0% だもんね今んとこね、そうなんよ、うん、やばくね、でここでボーナスとかマジで意味わからんからな、おいおいおい、あるんじゃないのこれ、スイカ外れたら、うん、これ確かね白大屋白やな、ほう、おいよいしょ、びっくりするわ、まあ、これでストックできたからええけど、うん、あれ、まあ、ベルリプレイか、よいしょ、白白白や、はい、おめでとう異次元、引きが異次元白なら綺麗、うん、なんか大丈夫そうな気もするんねんけどな、さあこれで羽生モードがもう一個ストックできてるから、うん、ARD2 回はいける多分、ほう、さあじゃあできるじゃないですかもう余裕じゃないですか、怖い怖い、マジで怖いよ、マジ怖いよ、もう何を何を言ってらっしゃる、はい、わあいいね、やばい壊れてるわ、いいな、俺なんで朝カード座んなかったんだろう俺気使ってこっちしたんですよ、気を使っていやでも多分俺こっち座ってたら、うん、こっちで多分出てると思う、うん、チェリオさんにやっぱカード座って気持ちよく打ってもらおうっていうね、俺の優しさが出たわけよ、そんな優しさ持ってた、あんなに凱旋行ってたのにお詫びも込めてかな、前回のねお詫びも込めて、でももう凱旋置いてないんでしょ、もう大阪外された、大阪まだあるんじゃないかな、あるの多分、え、まだあるんすか、まだあるんだ、マジでまだ置けてんだ、なんで今日大阪の収録にしてくんなかったんすかなんでですか、凱旋の何が面白い、出るところ以上なるほどな、うん、
あー来たよ、また200回しちゃったこと、いつの間にか俺は。あ、そうですか。あー、あ、よし、やれるやれる、やれるな。でこれ最低でも30ゲームはいけるってことね。さ、最低でも30あるから、うん、まあ言っても、うん、20ゲームの差や。こっちがビタで、うん、こっちやったら白なので、こっちやったらもう適当押しでいいってこと。あ、そうそう、適当押しで大丈夫よ。あ、ね、適当押しで大丈夫よ。あ、ね、これだから 75% 取れんかったっていうやつや。マジかよダメな。だからやっといた方が得するっていう。あ、結局やっといた方がいいのか。じゃあだから 25% 取っちゃうんやったら、うん、やって失敗した方が納得できるっていう。あ、そういうことか。じゃあ絶対こっちやった方がいいじゃん。あ、でもそういうわけじゃないのか。そう。あ、そうかそうか。ただ、だから目押し不要で 75% は50ゲームっていう。うん、あー、なるほど、なるほど。もう、俺はクソ野郎だな、ほんと。チャレンジするべきだった。わ、うん、かってきました。わかってきた。わかってきた。オッケー。なるほどね。はい、はい、終了。ってことか。はい。はい。ってこういうことか。オッケー。なるほど。よかった。今日教えてもらわなかったら多分ね、自分でやる機会がなかったからすごい助かりましたよ。これでだからもうほらいつでも打てるようになるから、うん、これだけはもう基本的なことを分かったんで、うん、まあ、あとはもう自分一人でも多分打てると思います。本当に今日はありがとうございましためっちゃ締めようとしてるやん。え、ちょっと一回やってみるこれ。いや、やめとこやめとこ、さすがにやめとこ。あ、そう、うん、俺 めっちゃ今ミスりそうなんやけど。絶対大丈夫。俺一回目切ろ。あ、こういう時はあの目を切る今ちょうどエンディングでいいんじゃないですか。ちょうど今ね、最後ビシッと決めてえ、今エンディングに多分ちょうどよかった。俺はもうあのカメラ止めて、うんうん、そのままあの時間いっぱいこいつ打つ僕ね、昨日ちゃんとチェックしたんですよ、オキドキ2を。で昨日500ハマって閉店した台があって、やっぱ落ちてる小銭は拾いたいじゃないですか。もう楽して勝ちたいんですよね。日暮らし面白いと思いますよ多分。ただ目押しめんどくさいじゃないですか。俺楽して勝ちたいんですよ。楽して金が欲しいタイプの人間なんで、努力とかしたくない。345番台が517ハマり。345番台を早速ありましたね。はい、1ゲームは回されてない。ちょっとオキドキ2行ってくるんで、すいません。嘘やろ。いや、ほんとほんと、ちょっとえなってくるんで。あー、えな、はい、えなれるの大丈夫。もしあれだったらえなれる台2台あるんで、上にいるんで、上で待ってますよ。あ、上にあんねん、オキドキ。上です、上です。えなってきます。はいはい、3セットでしたなんかもうちょっとおるんじゃないの今の。ゆうちゃろが2回上がったんですけど、2回上がるとあのイヤホンでゆうちゃろの声聞こえないんですよ。これ本来ちょっともうちょっと打ちたいんですけど、2回に上がることにします。で一応ね、あのこの遊戯情報でこれ出せるんですけど、僕のチブだけ見せておきますわ。はい、このチブね、1回見捨てます。戦績はね、この長押しでクリアできるんで、まあ、ちょっとあのこの1回ミスはね、チブみたいなもんなんで消しときますわ、はいはい、朝一の狙い飯食ったら誰だよ、キクラッシュ1本とか言ったよ。めっちゃ気持ちいいやん、なんなんこれ、やばー。